水面に覚えがあるはずなのだ。洗濯機から靴下出す、片方だけ消える魔法発動。冷蔵庫開ける、中身ほぼ空っぽ。買い物すら面倒。スマホの連絡帳見て、友達0人かって気づく。新しい友達作ろうとしてももう40過ぎて無理ゲー。でサトル、何やっても虚しいからネットフリックスの次のエピソードを無限ループ視聴。何のために生まれて何して喜ぶのだ。皆は何個当てはまったのだ。コメントで教えてほしいのだ。チャンネル登録しないとなろうのだ。